心が陥没に対しての巻き上げですね。もちろん今まで通りしゃがむっていう動作をやってもらいたいんですけれども、それだけじゃなくて足上げやってもらいたいんです。足上げてみて上がりが悪い側で股関節の問題がね、あの股関節の問題なのか肝骨の回線の問題なのかっていうのを見分けないといけないんですね。ただ股関節の問題だっていうんだったら、こうやって曲げていってどこにテンションがかかるかっていうのをこうこっちで感じ取ればいいんですね。これも今日できたら皆さんにお伝えしたいと思うんですけど、スイッチバックっていう私の工夫なんですけれども、まあ、これで入ったんですね。これでまあこっちの問題消えたので、まず股関節の動きを左右比べる。その後で上前胸骨曲をこうやって押し比べるんですね。これはもう肝骨自体の回線を表しますから、例えばあの右が上がらなかったっていうケースは結構多いとは思うんですけれども、上がらない時に股関節は逆にスッと回る。これ股関節の問題じゃないんだなってことが分かるでしょ。で、押してみると、あ、こっちが後ろに下がらない。分かれば、肝骨の回線制限、仙腸関節の回線制限というのが見えてくるわけです。ここにあの上後腸骨曲っていうのがありますね。分からなかったら手のひら当ててこうやって、まあ、手を横に滑らせれば2つ盛り上がりがありますから分かります。その内側っていうのに仙骨がポッと横たわってるんですけれども、そこの間の溝を仙骨孔って言いますですかね。あのこれからやるのは仰向けにするんですけれども、ここに突起があります。見えます？ここに突起があります。この突起に対して仙骨孔に指をこうやって引っ掛けるんですね。でやってあげると肝骨の羽がこうやって前に向くんですね。肝骨って前にお辞儀する、前方回旋するときには基本的には前が開きながらこうやって横たわるように回るんです。こう回るんです。後ろに回るときにはこうやって起きるように閉じるように回るんです。閉じる、開く、上前腸骨曲見ましたね、後ろに倒れない後方回旋制限の肝骨が見つかった。そしたらある程度後方回旋させます。倒して仙骨孔に指を引っ掛けます。仙骨に溝に指を引っ掛けます。でその状態で座骨結節に指を引っ掛けます。分かります？ちょっとこの辺から怪しくなってきちゃう。そうしないと要は肝骨をこうやって引っ掛けすような形で保持するだけなんですね。このまんまスッと引き出したら、その指先の抵抗感が落ち着くまでしばらく放っておく。今日やってるのは全部そういう形ですね。人体に対してストレッチをかけることで、まあ、直接ストレッチもかけつつですね、神経生理学的な反応として、この運動、骨の位置を変えるための運動を邪魔する緊張を落としていくんです。で話してる間で、まあ、大体8分焼きぐらいまで来ましたね。結構この辺りは時間かかる人もいるかもしれないですね。で終わったらもう一回こうやって丸めてみるんです。エンドレンジまで、まあ、フルでこうグンと入れ込んだ時の抵抗感がスッと変わってくるような変化が見られると思います。でもちろんこうやって動かしてみる、明らかにこちらの抵抗感が軽くなってたら上手に出るわけです。それだけではなくて機能を見なくちゃいけない。で立ち上がって、それが終わったらさっき言いましたよね、しゃがんで腿上げっていうのをやってもらったんですよ。しゃがんで吐いて腿を上げてくださいっていうのを皆さんもやってもらいます。じゃあこれ口頭の指示をしながらいきますから、はい、またお二人に分かれてやってみましょうね。